ランドサット衛星から見た湖シャンプレーン湖の夕日シャンプレーン湖はアメリカのバーモント州、ニューヨーク州及びカナダのケベック州の境界に位置する湖。大半はアメリカ領内にある。バーモント州のグリーン山脈とニューヨーク州のアディロンダック山地の間に位置し、北の端がカナダのケベック州に入る。バーモント州からウィヌースキー川、ミシスコイ川、ルモイル川、 ニューヨーク州からオーサブル川、ジェイジー川、サラナック川、さらにジョージ湖からモラ州と川が注ぎ、集められた水はリシュリュー川を下ってセントローレンス川に合流する。湖周辺の地域は1609年にこの地域を探検したフランス人探検家サミュエル・ド・シャンプランにちなんでシャンプレーンバレーと呼ばれる。19世紀、シャンプレーン湖は ハドソン川水系とシャンプレーン運河でつながり、湖に面したバーリントン、ポートヘンリー、プラッツバーグは商業的に非常に重要な港であった。しかし現在ではこれらの港を利用する船舶の大半は小型船やフェリー、湖のクルーズ船である。シャンプレーン湖はラブラドル半島からアメリカ北部を通り、ノースウェスト巡州まで湖上に分布する多くの湖の 一つである。五大湖には及ばないものの、面積は約1 2 6 9トル長さはおよそ2 0 1キロメートル幅は最大2 3トルに及ぶ淡水湖で約80の島が浮かび、そのすべてがバーモント州に属している。植民地時代、シャンプレーン湖は早くからセントローレンス川とハドソン川との間の航路として使われた。 湖北橋のサンジャンシュルリ主流はモントリオールに近く、南端のホワイトホールはサラトが、グレンズホールズ、オールバニーに近い。植民地時代にはタイコンデロガとクラウンポイントの取りが湖の高校をコントロールしていた。1758年と1777年にはタイコンデロガで大きな戦いがあり、1776年にはバルクール島で、 1814年には、プラッツバーグで海戦があった。米英戦争の後、イギリス領カナダからの攻撃を防ぐため、アメリカ人により、ブランダー取が作られた。またこの湖では、チャンプという名の馬の目撃例がある。ありがとうございます。